すごいですね。うちの部屋の天井から水が漏れてんですけど。誰かいたんです。はっきり見たんですか？一瞬何か見えたんです。ここは今一人も住んでいませんけどね。2年前に女の子が行方不明になった事件。いくちゃん。